ます。東部や伊豆では昼前までは時折雲が広がりますが、天気の大きな崩れはないでしょう。降水確率です。各地1日を通して 10% 以下と低めの確率になっています。最低気温です。明日の予想最低気温は氷点下1度から4度の見込みです。今朝と同じくらいの冷え込みになるところが多いでしょう。日中の最高気温です。今日は平野部でも最高気温が1桁のところがありましたが、明日の予想最高気温